巧妙を見ていきたいと思います。それではレッツゴー。
降りてきました。よいしょ。すっごいパワースポットでした。きれかたくさんパワーをいただきました。ありがとうございました。よいしょ。じゃあ帰りますね。さようなら。目落とし木です。400円で樹齢。